皆さんこんにちは、友部です。今日は、呉市、鎌狩島の、梶ヶ浜キャンプ場へ来ております。月曜ということで1組2組3組4組、バイクの方が3人か、僕入れてバイクさんも入れて12345組ですね。これちなみに僕です。17サイト、無料のキャンプ場です。7月違う9月から、すいません、9月から無料ですね。海水浴シーズンが有料なんだと思います。でここのキャンプ場は1番なら1番に設営した人はここの1番の駐車場に止めると。で、それぞれでああやって車でサイトまで行って、設営してから、ここへ駐車場に止めれるので、駐車場に止めてから設営しに行くことでも行かなくてもいいのですごく楽でした。波の音も聞こえて、これで無料というのがすごく、また9月からですけど、海水浴シーズン以外無料っていうのは嬉しいですね。がっつり愛媛ががっつり愛媛いいね。釣り好きの人もは最高でしょうね、このキャンプ場。釣り好きの人もね、これは無人島みたいですね。いやいいですね、ほんと。これは釣り放題、キャンプし放題。あっちが倉橋になるんかね、多分。これもしかして泊まれるんかな、これ。
明治の家みたいだけど、これなんこれ、でもコテージなかな、これ面白いな、これ面白からの絶段階絶壁の山、しつこいけど、いやこうすごいな、なんかこれ全てが梶ヶ浜、これないじゃろ、これないじゃろ、これ今これ令和よ今、すげえな、なんか面白い逆に。